そういった選手たちの個々の、まあ、フィールドの場ともなりましたし、まあ、チームのためにという思いももちろんありますのでね。いや、そうですね。私もあの林キャプテンのもとやったことありますけれども、この恩塚ヘッドコーチが伝えたいことを選手たちに浸透させるように声掛けとかもしてくれていましたので、はい、そういったところでうまくこうチームがまとまっているのは林キャプテンのおかげっていうところもあるかなと思いますね。なるほど、うん、その選手の皆さん、北海北エールを一周しての退場となりますが、最後もここもね、東堂選手、山本選手、町田選手が最後残ってた、まあ、山本タイムも素晴らしかったですね。素晴らしかったです。本当にこうたくさんシュート決めてさすがでした。はい、本当にこうゲーム2はどういうプレーをしてくれるのかというワクワクも残してくれたという、はい、ゲーム1の試合でした。北海道大会は13年ぶりということにもなりました日本代表です。さあ、勝利しました女子日本代表対オーストラリアの試合、ハイライトで振り返ります。三井不動産カップ2024北海道大会女子日本代表対オーストラリア代表の一戦です。まず試合の入りの部分、三好さんどうご覧になりましたか。はい、この、ね、宮崎選手のスピードあふれるこうバスケットの展開から多くスリーポイントだったり決められて、うん、日本らしいバスケットが見せられたかなと思います。はい、スピードから入って、さらにこの高田選手もこうインサイドで体を張り続けるという役割も、自分はそれをやるしかないということもありましたし、はい、安定してますよね。彼女の存在も大きいということも感じた試合にもなりました。そして日本は山本麻衣が今日も躍動というところ、改めてプレーいかがでしたか。はい、こういったこうドライブでの強さも見せたり、スリーポイントを決めて、こう本当にこう麻衣山本タイムというところを見れましたね。はい、さあ、そして町田選手が久しぶりの東京オリンピック以来の代表復帰ということで北海北エール沸きましたけれども、町田選手はいかがでした。はい、町田選手も最初緊張したとおっしゃってましたけれども、本当2クォータームの最後のシュートだったりとか、この町田選手らしさは出ていたかなと思います。ただ本人納得されていなかったみたいなので、さらに明日じゃあどんなすごいんだっていう、はい、そこの期待もしたいなと思います。そうですね。さあ、日本スリーポイントラッシュという時間帯もありましたけれども、そこに関して振り返ってどうですか。はい、すごいこう入ってる時間帯はどんどん狙っていって良かったかなと思います、はい、もう入る限りはもう日本の強みであるスリーポイントは打っていっていいと思いますので、うんうん、まあ、そういったところはこう流れを見ていけるところは行くっていうところは、はい、良かったかなと思います。はい、まあ、その中でもこういった町田の2ポイントですとか、マイブリン選手のインサイドプレーというのもやはり大事になってくると。はい、この2ポイントもなかなかこう入っていない、3ポイントが入らない時間が続いた中での、2ポイントだったので、うんうんうん、まあ、そういったアクセントといいますか、3ポイントだけじゃないんだよっていうところを見せれたのは良かったですね。はい、エブリン選手がチームを引っ張ったというゲームにもなりましたが、オーストラリアは今日の印象としてどうでしたか。はい、もちろんこう私のイメージの中で高さがあるで、うん、中が強いというイメージで、まあ、そのプレーも見れましたけれども、うん、あ、これはね、町田選手の、町田選手の、はい、第2クォーター素晴らしかったですね。これで町田選手のシュートで、そうですね、締めということになりましたが、すいません、オーストラリア、あ、すいません、オーストラリア、うん、そういった中での強さっていうところはもともと感じてましたけれども、それに加えてこうスリーポイントがこんなに入るんだっていうところ、ちょっとすごく驚きました。はい、で、日本としてもそこがもともとのプランの中でなかったと思う、で今日やられてしまった部分もあったと思うので、なるほど、はい、そこはこう明日しっかり修正してくるのではないかなと思っています。はい、2連戦ということで、今日はゲーム1、オーストラリアインサイドの強さもありながらもしっかりスリーポイントシュートも決めたという中で、この日本のディフェンスの素晴らしさというものも、ね、多く見られましたよね。はい、本当にこう試合の序盤からプレッシャーかけてミスだったり、こうセンター陣もあれだけピックスクリーンに対して縦にプレッシャーかけるって、ガードに対してかけるって難しいんですけれども、はい、そういったところをよくできていましたよね。はい、しっかりとディフェンスのプレッシャー、そしてオフェンスでいうと攻め続ける、考え続けるというところ、本当にこう難しいと思うんですよ。はい、そうなんですよ。本当にこの一歩一歩の判断というところ、すごく難しいんですけれども、そういったところこう迷いなくやれているのかなと思いました。なるほど。はい、なのでそういったところの判断も
この大塚さんのバスケットになってからもう3年ですかね、しっかりこう培われてきているのかなと感じます、はい、東京オリンピック後に就任、独自に就任という大塚体制となって迎えるパリオリンピックまでの強化陣という立ち位置にはなりますけれども、また今日新戦力のメンバー内尾選手でしたり、久しぶりの宮澤選手ということもありました。ここでもね、宮澤の3という、待ってましたよ、待ってましたね、はい、ありましたが、そういった部分はどう感じましたか。はい、内尾選手も出た瞬間からこうドライブ狙っていったりだとか、東藤選手も最後ね決めたりだとか、そういったところでこう、ね、自分らしさっていうところはしっかり出せたのかなと思います。ただ、ね、明日も試合ありますので、明日も、ね、どんなプレー見せてくれるのかっていうところを楽しみにしていきたいなと思います。そうですね、はい、ここは宮崎からとひまわりということ、まあ、いろんな5人の組み合わせも、うん、なんかもうみんな良すぎてどのプレー、うんうん、メンバーがいいか分かんなくなりますよねそうですよね。さあ、そしてこれは吉田麻美から木下というところ、はい、ベテランがこれだけ泥臭いプレーしてくれるっていうことは、うん、本当にこうチームとしても大きいですし、ベテランがやってるからこそ若手たちもね、必ずやんなきゃいけないっていう風になりますからね、はい、それがチームのこうチーム力に上がってきますよね。日本一丸となってパリオリンピックへ向かうという時期にはなっていますが、馬瓜エブリン姉妹、非常に全員が躍動したという試合にもなりました。そして先行に向けて東藤もね、はい、最後、うん、いいアピールになったと思いますよ。体の強さ、ここも1本もみんな待っていたという1本かもしれないですね、はい、そうですね、しっかりと日本戦って96対85、強化試合4連戦、まずはオーストラリアとのゲーム1を勝利で飾ったという女子日本代表です。さあ、数字も確認しておきたいと思いますけれども、96対85で日本勝利、気になる数字、三好さんありますか。はい、まあ、日本としてはスリーポイントも38、ほぼ 40% というところでいい確率でこれだけ96点取れたのは大きかったかなと思います、うんうん、ただ、まあ、リバウンドがこれだけ差がついてしまうと、うん、きついですね、まあ、今日の試合勝ってたにせよ、自分たちが目指すところは金メダルですので、はいはい、まあ、そういったところでこの数字は、まあ、今後修正していきたいところですね、うん、はい。